Thanks so much to everyone for joining us again for what is sure to be another enlightening session here at the Sake Futures Summit 2020. The topic at hand for this session is aged sake, or sake which has undergone some degree of maturation in order to impart properties into the nature of the style and the profile of that product. These long-term aged sake, which are commonly referred to as koshu, or occasionally the term jukseishu, can be used as something a little bit more all-encompassing to convey just in general that aging has played a role in the nature of the product. This style of sake has been historically prominent and valued throughout the history of sake, and it's arguably equally as important for the future of sake. And that's what we're here to examine today. Today, we are joined by three esteemed guests who have all committed literally decades or generations to the exploration and the evidence of this value inherent to aged sake. Our first guest is Mr. Nobuhiro Ueno. Mr. Ueno's prolific career throughout the beverage industry has seen him managing beverage programs for high-end hotels and restaurants throughout Tokyo. He has worked for manufacturers making brewing equipment, establishing relationships with brewers all throughout Japan. And in 2002, he opened the Shu Salon, the Aged Sake Bar, which has become pivotal in the introduction for nearly two decades now with regards to sharing and promoting the value and potential for koshu and aged sake. He established the Toki Sake Association in 2019, which I know we'll hear about today, with the goal of defining new standards for koshu and various interpretations of matured sake. We are also joined today by two breweries, two presidents and owners of two very esteemed breweries that have elected to double down on the potential for aged sake at a time when the industry had largely forgotten that concept or given up on the idea. Our first guest is Mr. Kenichi Shimazaki, who is the president of Shimazaki Shuzo. They are based in the northeast region of Tochigi Prefecture, which is just a few hours north here of Tokyo. And they are the makers of labels such as Azuma Rikishi, or also known for the Uroko brand sake. And representing our second brewery today is going to be Mr. Hayato Shoji. He is the president and toji at Kido Izumi Shuzo, located on the eastern coast of the Chiba Peninsula, just a couple of hours east of Tokyo. Kido Izumi is known for its unique brewing style, as well as labels such as AFS and Koking, particularly with regards to aged and matured sake. And our navigator for today's session is going to Mr. Shuso Imada, part of the team here at Sake On Air, as well as he is also the general manager of the Japan Sake and Shochu Information Center here in Tokyo. With that, I will turn it over to our guests. Please enjoy the show. Hi, Justin san, doumo arigatou gozaimashita. Ima goshoukai itadaita Imada de gozaimasu. Kyou wa desu ne, ma nihon shu no その世界の中でもちょっとこう奥の深い話、トピックとすると日本酒の新しい価値としての熟成酒の可能性ということで、熟成酒ということについて語り合いたいというふうに思います。ということで、このトピックスに関しては多分、日本の中でも最強だと思われるメンバーの方々にお集まりいただきました。ここの今日のゲストの3人の方々と皆さんすごく昔からよく知っている方々なんですけれども、なかなか我々もこういう表舞台でパネルディスカッションみたいなことをするのは初めてですし、そもそもこう熟成酒っていうトピックス自体が、こう表舞台でこう議論されるということ自体があまり業界の中でもないのかなという気もいたします。それだけにですね、今日のこのトピックスは今回のこのサケフューチャーサミットの中でもとっても意義のある、またそのとても興味深いトピックスになるというふうに思っていますので、どうぞ皆様よろしくお願いをいたします。それじゃあまずそれぞれパネラーの方を紹介しながら、プロファイルとこれまで取り組んでこられたこと、についてお話をいただこうというふうに思います。まずは、上野信弘さんご紹介したいと思います。こんにちは。お世話になります。はい、上野さんは東京の銀座にございます熟成酒の専門のバー、シュサロン、ちょっと前までは品川にあった、バーなんですけれども、この度、昨年、銀座の方に移ってこられて、そのバーの一番の聖地のような、街でございますけれども、そこで熟成酒の専門のバーをやっていらっしゃるということです。もともと上野さんは先ほどジャスティンの説明にもありましたけれども、ホテルニューオータニとかですね、一流のホテルでバーマンとしてのキャリアを積まれていて、
まあ、トゥールタルチャーのシェフバーマンとか、まあ、料理責任者みたいなことをされてまして、それこそその世界のサミットみたいな舞台で、世界の賓客をもたらしてこられるという本当のサービスのプロでいらっしゃるわけですけれども、まあ、そんなこうキラキラと輝いたキャリアから、またそのどうして日本酒の、それも結構ニッチな、熟成酒というマーケットに、選ばれていらっしゃったのかと、まあ、この辺のあたりからちょっとお話をいただけたらと思うんですけれども、いかがでしょう。ありがとうございます。ご紹介いただきました上野と申します。今ご案内いただきましたように、ホテルでは、まあ、実は洋酒からスタートしまして、世界各国のお酒に、まあ、触れてきたし、学んできたわけなんですけれども、そもそも海外のお酒をいろいろとですね学んでいくと、自国のお酒に対しての不勉強さというのにあると気がつくんですね。で、皆様ご承知のように、世界的にはワインですとかブランデーですとか、ラムですとか、いろんな、まあ、お酒がありますけれども、こういったものが全て熟成という一つの、要素によって価値観をこう伴って皆様方にご案内かけられているという商品でありまして、日本酒って振り返ってみると自分の周りにそういった存在はなかったんですね。でいかがなものかと思って、まあ、酒屋さんを覗いてみてもないものですから、仕方なくこれ自分で取り置きをしてどんな変化を遂げるのか楽しんでみようというようなことから、まあ、きっかけが、自分で熟成をし、その味わいによって、まあ、ある意味ちょっと開眼したといいますか、発見をしたというのが、まあ、スタートの方になりますかね。はい。うん、今やってらっしゃるその主サロンっていうバーについて、少し今いらっしゃるのがそのバーの多分カウンターの前に立ってらっしゃって撮影してらっしゃると思うんですけれども、少し今主サロンの話とか していただけますか。そもそもですね、酒蔵様には、熟成したお酒っていうのが実はいろいろと眠っているということはですね、いろんな蔵元さんとお付き合いをしていく中に、まあ、発見をさせていただいて、でなぜそれが世の中にこう上手に出ていかないんだろうということを、まあ、自分なりに考えたときにですね、皆様方はなかなかその説明をですね上手にできていないという、また人によってはですね、まあ、誤解を生むような形になりますけれども、残ってしまったお酒じゃないかというようなことを思われる消費者の方々もたくさんいると、そこに丁寧に説明していくっていうのはなかなかこれハードルの高いお話でして、まあ、今売れているお酒を一生懸命売ることの方にしかまだ注力してなかったところ で私自身はやっぱりその海外のお酒と比べた場合にですね、手間暇がかかっていて原料のコストが高いっていうものをですね、ちゃんと価値として認めてもらわないっていうのはこれはいかがなものかということがありまして、生地なんか自分なりにこうお客様にちゃんとしたご説明をすればですね、この商品ちゃんと飲んでいただけて価値を感じ取っていただくことができるというふうな、まあ、自信のもとにですね、いろんな蔵元様にお声をかけて、ぜひ私にお酒を預けてほしいと、きちんとその商品の、まあ、特徴をお伝えして、その価値を皆さんに伝えていこうということで、まあ、2002年から、まあ、バーというスタイルの中でですね、まあ、いわゆる日本酒というとどちらかというとお食事を伴って、まあ、それをですね、まあ、サポートするような感じで飲まれるようなことを皆さんご推奨している中で、僕たちは逆にその熟成のお酒っていうものを基本的にはメインに据えて、それをいかに美味しくす、まあ、するための、当てという言い方をしますけれども、そういったものを用意してそのお酒の価値観をより高めていくっていう、そういうようなスタイルを目指して、まあ、バーをスタートさせたっていう、そういう次第ですね。今何種類ぐらいのお酒を置いてらっしゃるんですか。数えたことないかもしれないです。あれですね。いや実際数えたことがないって言えば、まあ、それまでなんですけど、熟成のお酒ってこれもともと蔵元さんがお持ち合わせの商品もあれば、
実は私が自分の、思うところがあって熟成させたお酒というのもありまして、この後ろにある棚のものなんかも、そうなんですけれども、そういうものを含めるとざっと200種類くらい、今おいただくことができるようなお酒がご用意がありますね。今あれですか、その結構いらっしゃる年代の層っていうのはどんな感じの方々がお見えになるんですか？そうですね、結構これ皆さん年長者が多いんじゃないかというふうに思われる方多いんですけど、意外と若い女性からですね、年齢とそれこそ20代前半から年長者は60代70代近いところまでいらっしゃるという、とにかく幅は広く多種多様な方々に来ていただいているっていうのが実際ですね。多分コロナになって外国の方は来られなくなったと思うんですけれども、それまで昨年までの感じだと外国の方なんかもたくさんお見えになったんですか？海外の方の方がより興味をお持ちになっている方々が多くてですね、これをおかしな話ですけれども、ビジネスでこちらに来られると必ずと言って私どものお店の方に寄っていただく、そういう海外のお客様が日本人を伴ってですね、君たちこういうお酒知らないだろうと、海外の人が日本人に対してですね、レクチャーしながら楽しんでるっていう光景も結構見かけられます。なるほど、面白いですよね。おそらく、こういう場所は日本にも日本全部で見ても極めてレアな場所なので、これからね、そういう場所がたくさんできたらいいと思うんですけれども、もう一方で言うと、やっぱりここで上野さんのお話を聞くってことが多分主サロンに行く価値なので、日本にもしいらっしゃることがあったら、日本の方も外国の方も含めてですけれども、ぜひ一回あれですよ、マストフィジットプレイスの一つだというふうに思ってますので。はい、ありがとうございます。じゃあ次のパネラーのご紹介したいと思います。次は島崎健一さん、ご紹介します。こんにちは。こんにちは、よろしくお願いします。はい、どうもどうも。島崎さんは、栃木県の那須烏山市というところにある、島崎酒造の6代目、蔵元でいらっしゃいますね。はい、ブランド的に東力士だとか鱗っていうブランドで有名な蔵になりますけれども、東京農大の醸造学科を卒業してから、これは言っていいのかな、新潟のとある有名な酒蔵 で、はい、修行をされて、はい、それから実家に継がれたという話ですよね。はい、はい、そうです。はい、島崎酒造っていうのはもう熟成酒の世界ではやっぱりもう知る人ぞ知るというか、熟成酒のパイオニアの蔵元の一つであるというふうに私は父に教わってきてるんですけれども、本当に50年以上にわたって熟成酒に取り込んできた日本を代表する熟成の酒蔵だというふうに思っています。で、まずはそのどうして、こう熟成酒に蔵として取り組んできたのか、またこれまでどういう感じでどんな取り組みをその熟成酒に関してされてきたのかということを、ご自身と蔵の紹介も含めて少しお話を聞かせていただければと思うんですが、よろしくお願いします。はい、はい、了解しました。私どもの蔵の今ご紹介いただきましたけれども、熟成酒の取り組みは、私の父である先代が、1970年から、当時、品評会用の大吟醸ということはなかったですから、吟醸酒を貯蔵スタートしたというのが、ことの起こったんです。昭和でいうと昭和45年、ちょうど今年で50年前になります。で、先代曰く、もともとの酒の熟成の文化もありましたし、また世界を見ても、熟成で価値を上げている酒はたくさんあるということで、手探り状態ではあるけれども、毎年毎年ですね、その出品酒の吟醸酒を毎年毎年同じような形で貯蔵熟成を進めてきたということになりまして、ちょうど現在まで大吟醸企画発表会の出品酒クラスでちょうど今年で50年分、半世紀分の大吟醸を貯蔵するというような形になっています。で、いろいろ手探り状態でやってきましたので、熟成環境としましても、当初は冷蔵庫であったり、タンクであったりとか、いろんな形で
あ、これ今画像出てるのはちょうどこれ30年分ですけれども、昨年、改元平成が終わったということ、これ平成のヴィンテージを30年分まとめて、記念をして出荷した時の商品の画像ですね。で、いろんな形で熟成のチャレンジをしていく中で、冷蔵庫であったりタンクであったりというところで、だんだんにこうこの吟醸酒に向いている環境はというところで、当初は、瓶詰め工場の下にですね、セラー室みたいなものを放りまして、だいたいそこで15度ぐらいの環境で熟成を進めてきたと。で、まあちょっとそこでもう手狭になってきてですね、まあ、これが私どものターニングポイントではあるんですが、20年ぐらい前にですね、地元に残る、今ちょっと画像で映っておりますけれども、戦時中の軍需工場としてですね、戦車を組み立てようとして掘られた、洞窟がありまして、工場跡地がありまして、でここをあの熟成庫として活用しようということで、洞窟熟成というキーワードのもとに、新たなる熟成として始まったというところで、今現在進めているところでございます。まあ、あのもしちょっとこの洞窟の方の今日は動画もご用意してみましたので、短いものですけれどもご覧いただければなというふうに思っています。本当にあの山の中のにある、洞窟でございます。まあ、今ここが入り口になりますけれども、まあ、こういう環境ですからまずはもう光が全く入らないということで、紫外線カットした、お酒にはすごい適した環境でありますね。ちょうど野球場1個分ぐらいをくり抜いた形になりまして、今映っているのが縦の穴になりますけれども、これがだいたい100メートルで、横穴が60メートルというような形で、これが何本もあることによって全長ですね、600メーターぐらいの貯蔵スペースを活用しています。だいたい一升瓶で毎年10万本ぐらいのお酒がこの中に貯蔵されています。でちょうどここのスペースがその長期熟成酒と言われるような、長期にわたる熟成をかけているお酒が入っているスペースでございます。温度環境がだいたい年間平均すると10度ぐらい、ただし夏場15度ぐらいまで上がってですね、冬場5度ぐらいまで下がるということで、まあ、この温度変化が微妙にいい熟成の環境として味わいを作っているということが最近ちょっと分かってきております。でまあ、いろんな形で今お客様を受け入れしたりして熟成酒の良さを伝えていこうということで、その中でもここのコーナーなんかはお客様のお酒をお預かりして熟成をさせて、何か記念のボトルを作りましょうという取り組みで、行っているコーナーです。だいたいあのここの中の7割8割お子さんが生まれたらとか、お子さんの成人に合わせて、成人した記念に飲もうという形で入れられたお酒という形になっています。まあ、ここも本当にあの熟成酒を自分で作って楽しんでいただきたいという思いから始めた、企画でございます。まあ、そういったことで、近年ですね、この20年ぐらいでここを活用するようになって、酒質も変わってまいりましたし、新たな取り組みとして、まあ、大吟醸ばかりではなくて、ちょっとこう純米酒の2年とか3年とか軽い熟成のですね、食中向きのお酒なんかも作ってですね、最近では少しこういろいろな評価を受けられるようになってきました。特にまあ海外のコンテストは最近多いですから、これは大吟醸の10年ですけども、2018年に古酒部門のトロフィーをいただいたりですね、あと直近ですと、この9月に発表になりました、今年のクラマスター、フランスのクラマスターですけども、ここは普通のまあ純米酒部門として、他社の普通の純米と肩を並べてですね、これ2年の熟成ものなんですが、全体の中の純米酒部門のベスト5に入って決戦まで、進めたというようなことで、非常にあの嬉しく思っている次第でございます。以上簡単ですが、はい、でございます。ありがとうございます。はい、あのこの緑色の、ね、ラベルの鱗は、はい、私も大変好きな、はい、お酒なので、はい、あのちょっとあのおめでとうございます。とても、いや、ありがとうございます。嬉しいですね。はい、ありがとうございます。はい、まあ、あの島崎さんの場合はそういう意味では大吟醸の、はい、熟成酒を50年近くにわたって持っているというのが一つの特徴ですよね。はい、そうですね。はい、で近年はもっと広いレンジでほとんどのお酒が、
この洞窟の貯蔵という形で貯蔵されていると。はい、そうであります。はい。まあ、とにかく私も行ったことがありますけれども、すごい、すごい洞窟で、夏に行くと冷蔵庫に入った気がするし、冬に行くとなんか暖かいところに入った気がするっていうね。そうですね、外気温ちょっと高いですね。素晴らしい環境ですよね。はい。まあ、最近ではちょっと開放なんかもして、多くの方に現場を見ていただいてということも積極的に進めています。そうですよね。はい。はい、ありがとうございます。そしたら、3人目の、パネラーのご紹介ということで、庄司隼人さん、ご紹介したいと思います。庄司さんのところは、千葉県のいすみ、というところで、木戸いすみ、それからアフスという非常に、まあ、個性のあるブランドを作っておられる木戸いすみ酒造さんの、5代目の蔵元、ということですね。どうもこんにちは、よろしくお願いします。こんにちは、よろしくお願いいたします。庄司さんも島崎さんと同窓の、東京農大の醸造学科をご卒業されてから、はい、庄司さんの場合は都内で飲食店と酒販店で3年ぐらい、ご修行されてから家に、入られたと、いうことですけれども、じゃあまずその蔵なる石見市だとか、お酒の特徴だとかについてちょっとご説明をいただけたらと思います。はい、弊社はですね、千葉県の、房総半島の、九十九里浜ありました。その最南端に位置しますいすみ市というところで、ずっと、酒造りを行ってまいりました。で、いすみはですね、やはり千葉県黒潮の影響もありまして、非常に冬でも温暖な気候で、あります。そのためですね、まあ缶造りといわれる日本酒造りについてはちょっと気候的には少し、ハンデを負いながらの、作りになりますけれども、その逆に、そこを逆手に取りまして、うちならではの、独自の、製造方法を開発しまして、それを熟成用に、向けた、日本酒作りを、ずっとしてきております。で、それがだいたい昭和31年ですね。だからもう今から60年以上前からですね、この日本酒の熟成に、まあ、価値を見出してですね、以来ずっと、同じ製法で日本酒の熟成、まあ、この私の後ろにもずらっと並んでいるものも、全て弊社で醸した熟成酒なんですけども、そういったものをずっと取り置きしております。はい、これですね。これが、今並んでいるのが、1970年代のものからですかね。はい、から2000、つい最近のものまでずらっと並んでおります。で、うちが、毎年このように取り置きしているものは純米酒です。で、兵庫県産の山田錦を使った純米酒ですね。はい、をずっと毎年毎年で、貯蔵環境は弊社は、常温の、まあ倉庫で、1年間、空調環境はせずにですね、常温、あえて常温で、1年間、夏は暑く冬寒いという環境の中、あえて、貯蔵をしております。その四季の温度を経たところが、いい熟成につながっているという解釈のもと、貯蔵しております。で、その中にはですね、もう一つ進めていただくと、うちの製品でアフスというちょっと特殊なお酒があるんですけども、こちらは昭和46年、1971年ですね、アフスの、最初のヴィンテージのものがあったりとかですね、昭和51年の山田錦の、原酒が残ってたりとか、はい、いろいろ、古いものも残って、まだ残っております。で、最近ではですね、大くだるを使った貯蔵の方もしておりまして、こちらもこれからの新たな可能性としていろいろチャレンジはしております。で、先ほどずらっと並んでいた山田錦の熟成酒、その中のですね、状態のいい原酒をそれぞれいくつか選抜しまして、それをブレンドして、作ったものがうちのこのコキンという、商品名で、販売、しております。で、その中でもこの、額に飾ってある、古酒コキンとあるんですが、こちらはですね、昭和
天皇の当時侍従長をなさっていた入江さんによってですね、記号を命名されたものとして今でも弊社で大事に取ってあります。その、この古今の味わいにですね、惚れ込んだ入江さんの実際によるものになります。はい、ありがとうございます。あの、いすみっていうところは本当にこう海がすぐ近くに、あるところで、まあ、あの日本一の伊勢エビが日本一なんでしたっけ。あ、そうですね、伊勢エビだとか、はい、タコだとかっていうのはすごい、はい、その水揚げの多いところで、まあ、そうい う, こう海岸線のイメージっていうのもありますけれども、はい、まあ、結構あの最近は人気があって、その若い人が移住したりっていうところ の, あのもうすごく多いっていうふうに聞いてますけれども。そうですね、あの確かにあの海岸線で海の幸も豊富ですし、あと外房はですね、日本全国の中でもサーフィンの聖地としても非常に、有名なエリアでありまして、サーフィンをやりたいからといって、移住されて来られるご家族の方もたくさんいらっしゃいますね。はい、であのちょうどおその木戸泉さんのある大原の駅からいすみ鉄道っていう鉄道が出てて、はい、それも結構ローカル線としてテレビとかによく出てきたりしますよね。ムーミン電車かなんかが走ってたりするんですよね。はい、そうですね、はい、非常にもう終わってしまったので、春の時期になりますと、菜の花とか、うん、桜と、非常に素晴らしいコントラストの景色が、できますので、まあ、撮り鉄の方とかすごいたくさんいらっしゃってますね。はい、はい、あの木戸泉さんのお酒の一つの大きな特徴っていうのは、その水がとても硬水であるっていうことだというふうに思ってるんですけれども、はいはい、その硬水っていう水っていうのは、その熟成酒にとってはどうなんでしょう。そうですね、うちの製造方法にも、関係してくるんですけども、硬水の水ですと非常にその発酵力のいいタイプのその酒母ができますので、その発酵に対してはそのちょっとミネラルの多い硬水系の水の方が、よりいい発酵してくれますので、結果、熟成向きのお酒ができるということになっています。うん、そういう意味では確か島崎さん の, あのところのお水も中硬水固めですよね。そうですね、若干固めですね。はいはい、やっぱりその固い水がその熟成にはいいっていう感じがしますか。まあ、結果今まで続けてきた中でそういう評価は得られ、あの少し感じられるんじゃないかなというふうには思ってますね。あの今日上野さんのバーに、あの今あのご紹介があった島崎さんとこのうろこっていうお酒と、木戸泉さんの古今と、両方置いてあるみたいなんで、ちょっとなんかグラスについでプレゼントとかしていただけますか。はい、なんかみんなで飲めたらいいんですけれども。本当ですね。これはあの見ていただくと分かるように大吟醸の熟成というのは比較的こう色の浅い形ですよね。あのキラキラと輝いてます。でもう一つ今あのせっかくなんで対比を、まあ、対比って比べるわけではないんですけども、異なるタイプということで見ていただこうと思うのがこの古今。こちらはもうアンバー、琥珀を超えた色合いになってますよね。で、こういう感じです。この古今が何年くらいの熟成ですか。古今はですね、30年前後の原酒をブレンドしております。あ、それはすごい。すごい。うん、で、まあ、結局あの後のまたお話になろうかと思いますけど、これはあのいろんなあのキャラクターがあって楽しみができるということで、これとこれと比較するべきものでも何でもないわけですね。色が濃いからいいわけでもなければ、色が浅いから悪いわけでもない、逆に言うとその真逆も言えるわけで、その話はちょっとまた後ほどさせていただければと思います。はい、ありがとうございます。まあ、本当にあの古酒の世界っていうのは、あの足を突っ込んでみないとそのなんか魅力がわからないっていう世界なんだというふうに思うんですけれども、うん、まあ、そのいろいろな文献によると、その日本では昔から古酒を飲むっていう習慣はあって、
結構何年か寝かせた酒が美味しいっていうその記述はたくさん残っているというふうに聞いています。ただまあこういう伝統がありながらもそのまあ現在の市場を見てみると熟成酒の市場ってあのどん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 なくなってきてしまっているのがまあ現状だと思うんですけれども、どうしてじゃあ熟成酒の市場って今の日本の中でなくなってきちゃったんじゃなくて来てしまったのかなってあたりのことを考えてみたいと思うんですけれども、まあ、例えばその辺経済とかあとまあ制度とかっていう意味から何か上野さんコメントをいただけますか。私の方からでいいですか。はいはい、まあ一番最初にあの申し上げられるのは税制の問題っていうのがあると思うんですね。で日本はまあ開国を明治になった時にですね、まあお酒をですねどういう扱いにするかっていうふうに考えた時に、これ輸出ということで外貨を獲得するっていう発想になれば多分今のお酒とは違った道をたどったと思うんですけれども、輸出という観念がなかったもんですから内需しか見てないわけですね。で内需ということになると、いかにそのこういう嗜好品からあ、まあ、いわゆる税を徴収するかという形になるわけです。で今はお酒というのは、蔵元から出るとき出荷ベースで、まあ、税金が立てられるわけですけども、以前はですねあの造国税といいまして、作ったと同時に税金が発生すると。で税発生したものを取り置くというのは経済的にはまあ大変あの不利益になることなのでなかなか取り置くことが難しくなっていくというそういう環境の問題というのはすごく大きかったと思います。なるほど。今日その上野さんがこう持ってきてくださったあの書籍っていうか昔の記述みたいなのがあるのジャスティンさんちょっと出していただくことでできますか。そうこの次ですね。あ、はい、これちょっと上野さん、まあこれですね、外国の方は分かんないかもしれないけど、はい、これはあの明治の時代 の, あのいわゆるお酒の手引き書、まあ、教本みたいなもんですね。でこういう風になったらこういう風にして直せばいいようなそういうようなもろもろがあの記されている中に必ずと言っていいほどですね新酒をこれ古酒に犠牲する新法って書いてあります。古酒に知るためにはとか、まあ、あの古酒に似せるためにはどうしたらいいかっていうことが書かれているということは新酒でリリースすることを強いられているような、まあ、先ほどの税制の問題ですね。そういった時にいかに皆様が慣れ親しんだこなれたお酒を作っていくかっていうことをこう記した一つの、まあ、証になるっていうような、まあ、書籍を2つばっかり今ちょっとご紹介したんですけれども、まあ、こちらもそうですね、うん、新酒を直ちに古酒にすることでまあいろいろと生姜とか熊の杉とか、まあ、唐辛子まで入ってるというすごいことになってるんですけどこういったのを入れてまあ、熟成した感じをあの新酒の中に、取り入れて飲んでいただこうというそういうことで苦労されたということがこういうところから伺えることになります、うんうん、まあ、一つには、まあ、昔 の, その新酒は今ほど飲みやすくなかったのかもしれない、うん、荒っぽかったのかもしれないということもありますけれども、まあ、やっぱりこんな書籍が残るほどわざわざ古く見せるっていう技術が発達したのというあの非常に面白いあれですね、書籍ですよね。私も初めて見ましたね、はい。でまあ、これがもう、まあ、あの国会図書館なんかに行きますといくらでも出てきますんで、まあ、あのそれなりにあの皆さん苦労されたということが伺えるということだと思います。で、まあ、それだけこう熟成酒って熟成が美味しいんだよっていうのが残りながらも、まあ、本当に先ほどの話になりますけれども最近の日本酒の市場っていうのをこう俯瞰してみるとやっぱり生酒だとかもうガス感が残ってるだとかもうフレッシュだとか自家組だとかみたいなそういう、こうタイプの酒がほとんどこう市場、まあ、特に飲食店の世界の市場は席巻してる感じがあるというふうに思うんですよね。し、まあ、ますますその傾向はどっちかというと強くなってきてる感じさえするんですけれども、
ただ一方そのワインというかを見てみるとボジョレ・ヌーボーみたいなそのごく極めて特殊な例を除くとどっちかっていうとこう熟成させて飲むことが赤ワインとしては基本となってるし、また逆にその熟成の加減とか飲み頃がいつ頃かってことをこう見極めるのがプロにとってすごく大事な仕事であると、このワインはね、あの3年ぐらいがいいよとか、いやこれは10年ぐらいいけるぜみたいなですね、そういうこうそれがまあプロの一つの目利きだというふうに思うんですけれども、まあ、なんとなくそういうこうことと対比するとこう日本の日本酒の今のこの若い方にフレッシュな方にっていうのとそのワインの方にっていうのちょっと逆の方向を示すようにこうもう見えるんですけれども、まあ、その辺に関して、どのように思われますか。島崎さんどうですか。はい、まああのなんとなく、まあ、やっとここちょっと数年その評価という意味では熟成の巧みであるとかってやっとこう認めてられるようになってきましたけども、今まで振り返ってみますと、まあ、まず第一にその香りの部分ですよね。清酒はどうしてもマイナス評価で評価をしていた文化もあるものですから、もうあの本来は熟成香でいろんなバリエーションがあって拾えるべきなところをもう一括にちょっとこう熟成する香りが来てしまうともうマイナス評価、うん、もうそこで拾うことなくシャットダウン、もうそこで終わりよっていうようなことで、うん、そこを認めない、香味のバランスであるとかですね、うん、もうそこに入っていかなかったっていうところがまあ一つ大きな、こうなってし、ここまでこうなってしまった要因かなというふうには思いますし、うん、まあ私なんかも考えてみると身近な今の現在の飲酒の環境だとどうしてもインパクトがあったり、拾いやすい香味っていうのが良しとされるっていうのは、まあ、分からないことはないことは本当にそういうふうに、まあ、どっちかというとジュースとかリキュール感覚に近いようなものが、はい、素直にこうね好まれるっていうのは、まあ、否めないのかなっていう気がしますが、でも少しずつ変わってきてるというふうに私はすごい感じていますね、うん、なるほど、はい。庄司さんはその辺どうでしょう。そうですね、今島崎さんの、おっしゃってたことはまさに、そうであって、でうちも熟成酒を始めたのは、まあ、祖父の代からなんですけども、そのと、まあ、祖父は、多分そういったことから違う価値観を見出してその日本早くから、まあ、その熟成という部分に、目標を置いてですね置いたんで、その時から実はその吟醸酒と呼ばれるものは一切、作らなくなってしまったんですね、うちの方は。で、熟成だけ、を前提としたお酒だけを価値として、我々やっていこうということだったので、まあ、それが本当に、50年、経ってようやく、市場が少しずつですね、そのが広がってきてるのかなと。いうところ、ただ、やっと広がりだしたのでこの先の未来は、うん、明るい光が差してくれるんじゃないかなと思っております。いやなかなかやっぱりこれだけこう吟醸酒ブームがあって、それからね今のこう生酒みたいなこうブームがあってっていう中で、木戸光澄さんみたいにずっとその反対の方向を見て固くなにそこにこう何投資をし続けてきたって本当にすごいことだと思うんですよね。すごい度胸だと思いますよね。そうですね。でも多分そこにはやっぱりなんか確固とした信念があるからずっとやってきたんだと思うんですけれども、はい、何がそれを支えたんでしょうね。その50年その方針を支えたんだって。あ、そうですね、はい、まあ、私がスターターだったら多分どっかで、負けてたかもしれないんですけども、うん、やはり祖父が最初に思ったのは、まあ、日本全国にいろんな、まあね、その当時は今よりも全然蔵の数も多かったですし、ただこの先を見た時に、やっぱりその蔵の個性もやっぱりしっかり大事にしていきたいというところが一番大事にあったんじゃないですかね、うん、自分たちの作るものをちゃんと理解してくれる方も必ずいるという、うん、というところを大事にしていったんじゃないかなと思います。はいはいはい、まあ、そういう意味でそのなんていうの、熟成酒としての魅力っていうのをこう言葉にしてこう表現して人に伝えていくというのはこれからとても大切だと思うんですけれども、その逆にこうポジティブな意味で熟成酒の魅力って何だっていうのをちょっと
それぞれお話していただきたいんですけれども、上野さんいかがでしょう。そうですね、世の中がすごく成長期にあった時っていうのはスピード感を求められるので、分かりやすいお酒っていうところが好まれてきたと僕自身は思ってるんです、うん、でお酒のことに限って言いますと、成熟したその酒文化の中にようやく熟成というものが備わってくるというふうに考えてまして、いわゆるその、まあ、これちょっと、聞き方を誤ると語弊があるかもしれませんけど、新酒って新入社員が名刺片手にです、うん、私こういうもんですってもうあからさまにこう全部をぶつけてくるような感じを私の場合は受けるんです。ですけど、まあ、それなりに養殖にやられる人たちっていうのは、懐も深くて、まあ、その年輪を重ねた何のものがあって、味が、まあまあでまあ、お酒の味のことで言わせてもらうと、熟成したお酒ってのは重層的な味わいというかですね、多面的なものを要素をたくさん持っていて、一口、まあ、口にしただけではなかなかその全てを知り得ない、二口目三口目とどんどんとこう奥行き幅、そういったものを探っていけるっていう楽しみ方ですね。だからストレートに味が来て、それを美味しいと感じるという以上にですね、何かそういう奥行きを探ることによって豊かさまでを享受できるっていう、そういう楽しみ方ができるのが熟成だと思います、ね。うん、なるほど。今日その、まあ、その熟成酒ってそういう奥行きとかっていうのもあるし、まあ、最初に見ていただいたような色が全然違うだとか、まあ、その元々のお酒をどういうお水で作るか、どういう作り方をするか、またどういう貯蔵方法で貯蔵するかによって、まあ、全然その行き先が変わっていくっていうんですか、同じ酒でも多分貯蔵環境が違うと、全然違うところに行っちゃうっていうことがあるんですよね。はい、そうですね。うん、今日上野さんがいくつかその貯蔵環境 の絵を持ってきてくださっているので、ジャスティンさんちょっと、出してもらえますか。いくつかもうちょっと先の貯蔵のところですね、その辺りからですね。ちょっと上野さんちょっとこの辺を、これはですね、まあ、京都のある奥蔵元さんなんですけれども、もうやはり50年を超える、熟成の、まあ、ここも先駆者ですね、あえて亀をあつらえてですね、で屋根裏に当たるところになりますけれども、お酒は紫外線一番嫌いますんで、紫外線の及ばないところで熟成を図ると。これももう一つ の, まあ、容器を亀というところに絞って熟成させるというようなことの一つになりますね。でもう少し別の写真いただけますか。これはやはり紫外線の及ばない蔵のセラーという形の中で瓶で、これ各年度ごとにお酒が出てますし、これは島崎さんのところのお酒の、もうそれこそずっと年代ごとに並べていただいたものをちょっと写真に収めさせていただいたものですね。なかなかちょっとこう花瓶も回っていますからあれでしょうけど、これがまあ先ほどの洞窟、さまざまな環境、あと容器の違い、先ほど今津さんがおっしゃられたように、同じお酒でもですね、取り置きの環境によってさまざまな味わいが変わってくるところということは、ある意味、他のお酒との比較が及ばないお酒ということになるわけなので、これはもう逆に庄司さんが言われた唯一無二になっていくっていうようなことでいいかと思って、ね、それがある意味楽しみにもつながっていくことだと思いますけど、うん、なるほど、ありがとうございます、あっという間に時間がどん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 なくなっていってしまうんですけれども、まあもう最後の方に入ってきますけれども、じゃあこれからそのどういう熟成酒のマーケティングをしていったらいいかっていうことの中で、よくその熟成酒のことを見ると、そのよく分かんないのが、古ければいいんじゃないのとか、そのどうやって熟成酒の価値を測っていいのかわからない。要するに10年だったら1000円だけど、20年だったら2000円、ちょっと桁が違うかもしれませんが、っていうようなので、まあ、よくその業界の中では、できちゃった古酒っていう、こう、揶揄する言葉があったりするんですけども、要するに古くなって売れ残っちゃったら、これ古酒だから高く売りゃいいじゃないのっていうものではないような気がするわけですよね。やっぱりその古酒としての美味しさ
というか、その消費者に対する価値ってものがなく、その消費者に伝わらなかったら、やっぱりそれはいくらその時の価値を経てバラエティ差があったとしても、やっぱり最終的にお金を払っていただく消費者の側にとってのメリットにならないような気がするんですけど、まあ、その辺のだからその、まあ、古酒に関して、熟成酒に関してはこれまでそういったちょっとマーケティング面は弱かったのかもしれないですけれども、まあ、今度その、上野さんたちのグループが新しいグループの時酒協会っていう協会を立ち上げられるという話を伺っているんですけれども、まあ、その新しい協会の中で、今度確か島崎さんも庄司さんもメンバーでいらっしゃると思うんですけれども、はい、そこでまあどういうことをこう実現して、今までのそういうなんていうかな、あの難しかった部分をこうより良いものにしていこうかというふうに思っているのかというあたりをちょっと最後にお話をいただけたらと思うんですけれども、私からじゃあちょっとお答えさせていただきますと、はい、今先ほど古酒という言葉、熟成酒という言葉、まあ、いろいろな蔵元たちがですね、長い歴史の中で使ってきているお言葉なわけです。これがですね、まあ、いわゆる解釈が違うことによって消費者に対して伝えることがみんな異なっている。これではやはりいわゆる業界としての一貫性がないものですから、消費者には何のことやらわからない。ある人はこう言ってる、ある人はこう言ってる。でそれをですね、また私どもが勝手にですね、古酒とはこんなものだとか、熟成酒ってこんなものだっていうふうな、定義付けをするっていうのも、これもいかがなものかっていうところで、新しく、まあ、刻むという、刻という字を書いて、時ということを、まあ、一つのテーマにして、時酒というタイトルをつけて、こういうことをこうクリアしたお酒をそういう呼称で呼びながら、価値化を図っていこうというのが今回の試みになります。で、おっしゃられたように、偶然性っていうものを全く否定はしないんですけれども、古ければいいかって、これもいろいろと物議が醸されるところでありますし、でそういった時にですね、必要になってくるのはやっぱりお酒にとって履歴、その年どういうお米が出来上がっていて、どういう質のものであって、それをどういう作り方をしたかというような細かな履歴を残していくということが極めて必要になってくる。それと継続性ですね。いわゆるそのたまたまっていうことが起こり得るのは、やはり今継続性がないということにもつながりますので、そういったことをきちんと履歴を残しながら継続性を担保して、消費者にちゃんと説明責任が及ぶ。で加えていろんな環境によってお酒は熟成が変わってくるので、これを科学的なエビデンスっていうものもちゃんと伴った形で、皆様にお伝えできるようにしていこうというのが、まあ、今回の協会を作った一つのきっかけ、まあ、目的になります。何かその辺のマーケティングのこう売り方 とかの面で、島崎さん、庄司さんの方から何かこう補足することありますか？今までの反省点も先ほどからご指摘あった通り、その古きゃ高いみたいなこう一辺倒だったところを、もう少し我々も分かりやすく、あと消費者目線、飲み手の目線に立った楽しみ方であるとか、もうちょっと身近に感じてられいただけるような、なんかそういうアプローチをしていかないことには、やっぱりこう近づいてもらえないのかなということと、あとは我々が評価するんではなくて、外の方に、そういうことを繰り返しながら外の方に評価をいただくことによって広がり見せていくんじゃないのかなというふうに感じています。そうですね、庄司さんいかがですか？そうですね、そういったもちろん身近な方もそうですし、あとはゆくゆくはですね、我々の持っているようなそのお酒がですね、在庫としてではなくてですね、ちゃんとした資産価値として認められるような、うん、それぐらいの価値を作っていけたらいいなと思ってますね。ございます。さあ、本当にもっともっとお話を、多分あと1時間ぐらい軽くお話ができると思うんですけれども、もうお時間になってしまいました。質問が来てるんで、ちょっとお答えしたい、と思うんですけれども、熟成によって琥珀色に変わる酒とあまり色が変わらないお酒というのは具体的に何が要因でそうなるんでしょうか、という質問が来てますが、どなたかプロのご参加のうち、はい、手を挙げてください。いや、はい、お願いします。
はい、色のことで言わせていただきますとですね、基本的にはこれ糖分とアミノ酸といううまみ成分ですね、これがたくさんあればあるほどその温度帯にもよりますけれども合変していきます。ですから比較的味わいの濃厚なお酒ほど色づきが厚くなっていくというふうに考えていただく、先ほど見ていただいたように大吟醸の島崎さんのところの鱗のようなある程度こう洗練されたシャープなお酒というのは色づきにくく、うまみをそのままあった古今のようなお酒は琥珀色になりやすいというふうに考えていただければと思います。ありがとうございます、よろしいでしょうか。ありがとうございます、何か他にもしご質問があれば大丈夫そうですか。なかなかこんな貴重な方々に一堂に集まってお話が直接聞けるなんてことはないと思いますけれども、もしないようであればですね、じゃあそろそろもう最後の巻きに入りたいんですけども、一言ずつ、これからどんな取り組みをしていきたいか、もう語っているのかもしれませんけれども、改めてお聞きしたいと思います。上野さんどうですか。ですね、もう長い期間ですね、こういうお酒に触れさせていただきまして傾向値もそれなりに把握してます。で今まで倉本さんたちが努力をして積み上げてきたもの、これは今私自身いろんな消費者のご意見を反映させながら価値としてこれから皆様方にちゃんとお伝えをしていく。でこれからもう一つですね、次のステージとして先ほど履歴というお話をしましたけれども、きちんとその履歴をですね、もう少し科学的な見地から考察してですね、それをより良い、今までは美味しいお酒を熟成させて、美味しい熟成した。で、熟成をさせるためにはそもそも、設計図が違うかもしれないというところにまで掘り下げて、もう一回こう見つめ直すような新しいタイプのお酒というものも今後考えられるんじゃないかなというふうには考えています。ありがとうございます。島崎さんどうですか。私どもも今までお話しした通り、その20年前ぐらいからですね、洞窟を活用し始めてある程度傾向がつかめてまいりまして、今皆さんちょっとおっしゃられてましたけども、この環境をより活かした酒作っていくにはどんなことしていけばいいか、元の酒の、形も含めですね、もうちょっとそこを突き詰めながらですね、あとはもうやっぱりこの熟成酒のマーケットをより分かりやすく、楽しんでいただけるような、そういう活動もしっかりとしていかなければならないなと。作るばっかりではなくてですね、本当に美味しいんで楽しんでくださいよっていうことをどう広げられるかっていうことをもうちょっと積極的にやっていかなきゃならないかな、そういった意味でも洞窟にどんどん来てくださいよっていうことも含めてやっていきたいなというふうに思っています。ありがとうございます。じゃあ庄司さん。はい、いろいろな製造方法だったりそういった部分のさらなる研究も必要だとは思うんですけども、やはり熟成酒古酒というのはですね、もう一度作ったら二度と同じものは作れないものですので、なるべくその昔のものを、次の世代まで残していきたいという思いもありますので、今考えているのがその泡盛のような棺を日本酒でできないだろうかというところで、その容器を何にするかとかですね、そういったことを、古いいいものを、いい状態で次の世代にどうやってつなげるかというところを今ちょっと模索中です。ありがとうございました。この間あるそのドイツ人の私の友達と話していたらですね、その一般的な日本酒っていうのはそのヨーロッパで買うともむちゃくちゃ高いし、高い割にはなんかみんな同じようなお酒で違いがよく分かんないんだ、よくもちろんよく知るほどに分かるんだけれども、すぐには分かんないんだけれども、熟成酒っていうのはその赤ワインとかシェリーとかマデラみたいにそのお酒の違いっていうのがすごく明白で分かりやすいから、むしろその欧米の市場にはその普通のこう若いお酒よりもこういう熟成酒の方が入りやすいのかもしれないねみたいなお話をしてらっしゃいました。とても面白いマーケットチャレンジにもなってくるというふうに思います。で本当にこれから先こういろんなこと、特にその最後に島崎さんがおっしゃってたようなそのより消費者に近いところでどうやって楽しんでいただくかっていう部分が
その開発されていくってことによって間違いなく多分日本酒の世界を世界に向けて大きく広げる可能性を持っているお酒だというふうに思っています。まあ、そういう意味で、まあ、この、お二からをはじめとした、まあ、たくさんの熟成酒に取り組んでいらっしゃる蔵がいらっしゃるわけですけれども、皆様のご活躍を本当にこれから心からお祈りしたいというふうに思っております。今日は本当にお三方どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。